今日は都内にある某遊園地に来ています。なんか聞こえない？何が聞こえんの？豊島園の招待券。思い出すわこの感じ。あ、したから iPhone 撮ってる撮ってる。さっきも聞いたことあるけど、豊島園の呪い。古い洋館の扉を叩くの。ただの噂でしょ。ちょっと、怖かった怖かった。オファー来た時は直接監督ともお話しさせていただいたんですけど、多分今までの松田さんとは全然違うイメージの子になるよって言われて、それはちょっとワクワクしましたね。楽しみでした。え、全然近くないですよ。だってすごい妹キャラじゃないですか。私そんな人の懐に入って甘えてめっちゃ笑ってる。結構憎たらしいんですよ。自分のわがままが通るのが分かってて、わがままを言うし、通るわがままと通らないわがままをしっかり分かって言ってるんですよ。なんかそういうしたたかさみたいなのは多分アミちゃんしか持ってない。私に似てるところはあんまりありません。だから多分こういうことなんだなっていう、今までなんだろう、やっぱ顔面がちょっと強いので、意志の強い女の子だったりとか、まあ、あとは原作もの、漫画原作アニメ原作のものが多かったので、こういう妹キャラっていうんです、甘えん坊キャラっていうか、そういうのはもう私にはない部分なんで、ひたすらインプットしてそれをアウトプットするっていう作業でした。ホラーっていうところは意識してなくて、むしろこの子たちのなんていうの、高校生って全然仲良くないのに一緒にいたりするじゃないですか。一緒にいたりするんです。なんかそういうアンバランスな関係みたいなのを描きたくて、多分それって多感な時期特有のものだし、あ、でも大人になっても一緒にいるから別に仲いいのか。結構複雑、絶妙なバランスでこの子たちずっと一緒にいるんで、なんかそういうところを表現したかったです。そのホラーっていうものによって崩れていく交友関係みたいな、なんか別の意味のホラーみたいなところをどっちかっていうと私は表現したかったです。怖いですよ、夜の遊園地は。本当にここで撮影しましたし、この部屋とかでご飯食べてたんですけど、やっぱ夜になると普段人で溢れてるところだからこそ怖く感じます。さっきまであんなに人いたのにって、その5時間後にはもう誰もいないし、じゃあちょっとこのタイミングでお手洗い行ってきますねっていうのも怖い。調べたんですけど、豊島園お化けみたいな感じで検索したら本当に出るらしいんですけど、撮影中はお会いできなかったです。お化け屋敷の中、実際に豊島園にあるお化け屋敷の中で撮影させてもらったんですけど、やっぱ機材とか入るときは全部電気をつけないと危ないじゃないですか。なんで電気をつけた明るいお化け屋敷の中を入ったんですけど、壁中落書きだらけで、なんか怖っと思いました。別になんていうの、太郎花子みたいな、あいあい傘みたいななんですけど、下にシンス1974年とか書かれてて、年季めっちゃ入ってるんですよ、落書きの。なんか人の思いめっちゃ詰まってるな、この空間っていうのが怖かったです。私普段真っ暗だからあまり確認することができないんですけど、意外とありましたね。小宮有紗は見どころの一つですよね。だって普段可愛らしい彼女が、まあ、目大きいからしかも似合うんですよ。似合うって失礼なのかな、でもすごい似合うんです、あの大きな目が。普段皆さんが見たことない小宮有紗が見れるし、実際にすごい怖いし、見どころの一つだと思います。映画豊島園、この作品はまあ一見普通のホラーなんですけど、そのホラーによって崩れていく人間関係みたいな、別の意味でのホラーも描かれた作品となっております。まあホラーが好きな方もそうでない方も、とにかく可愛い子がいっぱい出てくるので毛嫌いせず、一度ぜひ劇場に足を運んで見てくださると嬉しいです。
からねえ、まだわかんないの。